皆さんこんにちは。泉佐野市町の活性化の木村です。今回、泉佐野市が総務省が推進する企業家支援プロジェクトにですね、取り組むことといたしました。でその理由といたしまして、やはりこの泉佐野市は、平成29年度ふるさと納税の寄付額全国1位ということで、たくさんの方々から応援をいただいております。でその応援をですね、今回形にするため、企業家支援プロジェクトに取り組むことにしております。で今回はですね、4件の企業家より提案をいただきまして、採用の方をさせていただきました。今年の12月31日までですね、ふるさとチョイスとガバメントクラウドファンディングのサイトで、この4件の企業提案のファンディングをしております。ぜひ皆様応援してください。オネスティーズの西出と申します。泉佐野市で生まれ育ち、10年ぐらい東京でいて、また泉佐野市で頑張っております。現在はですね、新しいアイデアでみんなの笑顔を作り、地域社会に貢献するという理念のもと、先週の水なすや玉ねぎなどの野菜を中心としたピクルスを作って頑張っています。今回ですね、さらにですね、先週の繊維産業を盛り上げるためにクラウドファンディングに挑戦したいと思っています。泉州の繊維産業を活性化するためのアイデアがスマート肌着です。ですね、一番の特徴はですね、リバーシブルで裏表がないこと。肌着をそうすることによって着るときも脱ぐときもとても楽になりますし、何より、洗濯物を畳むときの手間が大きくなくなります。そのことによってですね、例えばうちの母とか奥さんとか、あるいは家族自体がですね、みんな仲良くなるというような、そういうような画期的な商品になっています。今回ですね、すでに10社を超える選手を中心とした地元企業の皆様たちとチームを組んでいてですね、必ずこのプロジェクトを成功させることで選手の繊維産業を活性化させたいと思っています。また海と山と関空があるこの泉佐野市ですね、ぜひ起業家の文化を根付かせたいとも思っています。返礼品はオネスティーズのスマート肌着を中心にセットを組んでおります。ぜひ応援いただいて、このオネスティーズの最初の快適さを味わっていただけたらと思います。どうぞよろしくお願いいたします。